兄さんが食べる分を取り分けてるんやで。ほら、かぶりついたら口元が汚れるやろ。あ、兄さんはかぶりついた方がよかったか。ほんなら、こっちの方を。大げさやな。これくらい彼氏なんやから当然やって。はい、できた。ほら、キーさん。あーん。あーん。お味の方はどうですか。よかった。ほんなら僕の分も食べてええよ。僕はさっき自分のどこの店で食べたからお腹いっぱいやねん。僕なこう見えて小食やねん。できたで。どうぞ遠慮なく召し上がれ。僕も食べられてしまう？ひいさんならええよ。さあ、僕をお食べ！ええやん、ええやん。見事なツッコミやで、ひいさん。はい。せやねん。食べさせてくれる？あうん、うん、うわ、これめっちゃ美味しいな。はい、お水。別にええって、全部僕が好きでやってることやしな。
ん？どないしたん？ええ男が台無し？冗談やって。このハンカチ汚れてしもうたな。新しいの買うた方がええかな。ほんまに僕がもらってもええの？こそ僕なんかと付き合うて後悔してへん？あ、せっこう。そういう時は、ううん、全然って可愛く言うがええ子なんやで。あるやひいさん、この後もお仕事やろ？時間は大丈夫な？そろそろ戻ろ。お手をどうぞ。お姫様。お、なあなあ、今日自分の仕事終わるの待っててもええ？ひいさんはあの店にずっと勤めとるん？へえ、2年もやっとるからあんな慣れとるんやな。自分が入れてくれた紅茶めっちゃ美味しかったで。めちゃめちゃ美味しかった。おお、すごいやん。ひいさんは可愛いだけやなくて料理も上手なんやな。僕あの店好きやな。食事は美味しいし、制服もエロかわいいし、あの店長さんもおもろい人みたいやしな。自信あんま実感ないな。
ああ。どちらさんでしたっけ？最低！大丈夫や。あなた、彼の何？私も彼の彼女なんだけど。ああ、何冷静ぶってんの？ねえ、どういうこと？説明してよ。私と付き合ってんのにこの女とも付き合ったっていうわけ？それともこの女と付き合ってるのに私とも付き合ったの？ああ、一応君の方が先に付き合ってたというか。一応？何それ、意味わかんない。私とこの女どっちが本命なの？それは…彼女…かな。何よ！何イコちゃんぶってんの？あなたは人の彼氏に手出したんだよ。あー、めっちゃ気持ちええわ。ちょっとな。せやな。喫茶店の上の階は粉になっとるんやな。恋人やもんな。分かってます。浮気した僕が悪いんやーって。はい。怒ってないん？呆れとる。それは悪いことしたな。
はい。もちろん。せやで。もうええの？てっきり自分にも振られるかと思うててんけど。ちゃうね、そうやなくて。めっちゃええ子や。はい。で、容体は？自業自得だな。言った通りだったろ？あいつは女をとっかえひっかえしてるって。されてたんだろ。悪いことは言わねえ。傷つかないうちに別れちまえよ。俺、なんか間違ってること言ってるか。なんだそれ。あんたは浮気されてもいいってのかよ。そりゃあんな唐突に付き合えばそうなるだろう。はあ？そりゃあ浮気っていうくらいだから、浮ついた気持ちであっちこっちにフラフラするってことじゃねえの。俺をあんなのと一緒にすんな。このへりくつ娘、無駄話してる暇あったら手動かせ。ああ、ひいさん、おかえり。仕事どないやった？疲れたやろ？肩あもんだろか？さん、肩凝ってますな。この調子やと足とかも相当むくんでるんとちゃいますか？僕、足のマッサージも得意なんです。今ならサービスでなんとただ。どうですか？そりゃ残念やな。もちろん僕が。わかったわ。
何やってんだ。あいつだったらヘラヘラ笑いながら出て行ったぞ。どないしたん？え？気があるから出てき言うたや。そうなん？つい勘違いしてもうたわ。道を聞かれとったんよ。ほな、気ぃつけてな。そういや、ひいさんは僕を探してくれはったんやっけ。僕になんか用があるん？すんません。すっかり夜やんな。いいさん。女の子が一人でこんな夜に出歩いたらあかんで。送ったるから帰ろ。せやけど、ひいさんはこんなに可愛いんやから。どっかの悪い男からナンパされるかもしれんやろ？ん？僕みたいに。ほな、手つなご。あらへんよ。僕宿なしやし。信じらんねえ。